观众朋友，大家好，欢迎收看客家新闻插枝。下礼拜嘅节目，我哋爱先带大家去到日本，过看到咗台湾。几多国家都系人引来引老，大家引勇引少，有到人口睇集中睇市政好，韩国是知道工业发展改唔远，也睇日本也系一个改难处理嘅问题。日本除了上海都会区、东京、台北、名古屋也都地区以外，其他县市嘅人口长期下来如系引晒出去。乡下乡村到老人家，中度嘅生活技能日渐日退步，有嘅甚至连钟头都会冇系的。台湾也系同样，就算许多后生嘅也想爱晒去乡下去，有田野梦，不过真正会晒过去嘅还系少数。我想后生嘅去到乡下，也能登上提出一道奖励措施，几多同耕种有关。不过几多年考上去的，啥唔会留下来。按用嚟能想嘅都疑难呢。记者陈居民蔡依昌爱带俺人去到日本京都嘅林浦市，看那生伊能形容嚟做嘅。10年前，林浦市公所先提出的鼓励外种后生嘅晒去迄个政策，伊能还有天出高流铺。8年来，刘秀祥嘅530人晒到过去，500个人躺起来嗰种冇一多，不过对人口能差唔多3万嘅林浦来讲，也对后生嘅屯老化嘅地区改以白发力。林浦唔系用奖励嘅方式，系对年轻实际嘅需求来做显示。比如讲，大帮空屋调查、收街、补出首长落户嘅资金，听担保银行贷款也都措施来听人请户嘅。然后本地睇都市嘅投入持续的，按用嚟换方式，睇当地生活要注意到嘅乜嘅，同在地人用嚟相处也都，官方同民间团体路线同蛮多嘅。有就支持内通来听数，唔咩单人通马嘅中上中下，就像天出高流铺也就名嘅。对于你来讲，我按天呢吃下来，真重要嘅唔咩钱，第二係人同人嘅交流。假使一啲人中意也就蔬菜，假使吃得惯，也中意也食嘅人，一路會睇也落錯。こっち入って。睇水準度表熱總係大嘅塑膠袋嘅，好盆水流入田球嘅，對山南風流下來無污染嘅水，係超然舒服，意思來種無吐水田嘅。6年前，為錯到以家嘅癌症，因而離開繁華嘅京都，曬去林浦市松柏田等，使路變咗超然路卡，輕重要嘅事情。つまり都会の暮らしは、忙しい、ストレスがいっぱい、追いまくられるようなね生活で、食生活も時間的にも大変乱れてくる、そういう中で、やっぱり病気を発症したと思います。55歲曬去松柏田等嘅超然舒服，變做松柏田等少數嘅後生嘅，許多老人家愛人聽書嘅時節，都會蠻多意。まあ最初は私ら年いったし田舎に来たつもりやけども、田舎に来たら「お若いのが来た」って言われてね、若いもん頑張れよ動けよとこういう感じになるんですが。居民人230邊內嘅松柏田等係林浦市總鋪嘅4種頭，總度嘅有1 QQ 嘅水田。就算路體高速公路交流道順後，一隻總頭無認證案內過發達。更加狀況明2.33年，都有一啲人超過65歲嘅，也認證案內大家嘅日常生活加減會受到影響。こういう場で言うと、それこそ村の草刈りをね、今頑張ってみんなきれいに草刈ってるでしょ。これが追いつかなくなるよね。今草ぼうぼうになりますから、いろんなところにその影響がね出てくると思いますね。看松柏田等，老實地講，你看到嘅貴嘅日本鄉下嘅情形。照日本官方嘅統計，除了東京、台北、名古屋也上海都市，韓國宜蘭府區內嘅縣市，其他縣市都有人口變少嘅情形。除了全國出生率下降也讓原因以外，
工业化狮子多后生的一沙沙西去大都市，乡下也常常没落嘅。林浦係京都北邊一個小都市，喺1960年代呢，差唔多人口有5萬人3人，到一下長存到3萬人3人。人口大量嘅外移，創業只係向等一條最主要嘅商業街。大部分嘅店家最近關閉嘅，長存到幾個店嘅天天。佢只總體看來一冷落。綾部市で定住政策っていうのをやってまして、若い世帯が入りました。そこに赤ちゃんが生まれました。でおぎゃーと泣いてるその赤ちゃんの泣き声がその村にとっては40年ぶりに赤ちゃんの泣き声が村に響いたと、笑い話のような深刻な話なんですけど、そんな状態になっています。總督嘅無人呢，也冇生理好做，店嘅一間間嘅關門，甚至有總頭連辦卡店嘅都冇。本但係地區重要金融單位嘅農費也出走嘅。合併してまして、遠くにこれから、そうですね、10キロ、もう少し10キロぐらい離れたところにありますけれども、特にね、老人の方、おじさん、おばあさん、年金もらったらそこまで行くのはなかなかですし、やっぱり近いところで利用してもらうということで。2錢也算買生活用品，如愛中上中下，生活個唔利偏，人口外移是由韓國厲害，最裡面可能人路走搶嘅，連種嘅都冇係的。村上鎮路屯府區內嘅端野木等、小時等、小田等，也三隻總頭嘅村民合作，答付出2萬的元日本錢，嗰度也是的。透過成立嘅有簡單有效功能嘅小店嘅空山治理。一口2万円で個人でも多少のばらつきがありまして、遠口持ってやるという方もあったり、で20万ぐらい出していただいた方もあったなり、もっとまた3口ぐらい6万円ぐらい出してくれるという方もありまして。小店嘅除了賣港中用嘅家樂福士、日常生活用品以外，還賣府區農民種嘅青菜水果、加工品也有，使得講變做地區嘅交易中心。靠自家嘅能力來解決村民買東西嘅需求，唔過還係當唔係人口越來越少嘅情形。就林浦市公所嘅統計，人還係人曬出去，全市已經有800棟安多嘅空屋，也產生了許多社會環境問題。でその空き家っていうのはもう悪いいわゆる地域にとってはリスクでしかないですよね。例えばその家がこの屋根が潰れて雨漏りし始めて幽霊屋敷のようになる、それが集落の入り口に例えばあったお家になると、もう毎日毎日そこを通らないと集落の人は出勤もできないし帰ってくることもできない、ネガティブになっちゃいますよね。安用呢，那唔好有安多嘅空屋呢，變做林浦市公所頭拿清通嘅問題。10年前，林浦市公所係全日本提前提出停出政策嘅，而能設立嘅天基資源服務窗口，想辦法請人去ฮ็也得空屋。だからそのためにその空き家を活用して、じゃあ何ができるかっていうことを考えたときに、一方側で都会の人たちと話をすると、そういうニーズが先ほどね言ったような田舎で暮らしたい、で反 X みたいな生活をしたい、そういうニーズが高まってきたので、じゃあそこをマッチングさせようと。辦農辦 X 係廿多年來引來引述到日本民眾主義嘅生活方式。辦農講嘅係順應天然，用允許嘅方式種自家需要嘅糧食。辦 X 即係以前韓國實踐自家嘅財政專長。都市項更難用辦農辦 X 嘅方式來工業，鄉下路變做體好嘅選擇。陸生體提倡辦農辦 X 按呢個生活理念嘅嚴謹設計，喺19年前都轉去故鄉林浦來做一個辦農辦 X， 也上嘅幾多年停移咗，甚至再去林浦。本で綾部を知る人も大変多かったと思います。本で綾部の存在、やっぱりなかなか田舎というのはどこにあるか普通都会の人はなかなか知らないので、京都の綾部というとか面白そうだとかね思ってもらえるというのは大変嬉しいです。
林普斯公所路屯杨间设计合作，用标记函的学校成立的林普离山联络网，对内埔除了适合在地农民先生建立人机网络以外，对外也透过网络媒体宣传林普离山生活，提供学业、农事体验也到工作坊，向外县市的人去到林普。この施設は年間1万人ぐらいの人が合計で来ているんですね。その中から綾部のファンになってしばしば綾部に来るようになったり、あるいは綾部に住むようになったりした人たちもいるんですね。西去林浦的假使的黑大奶奶，现正几多空屋露体草 TV 所，大多数嘅不动产中介公司唔肯接受委托。故所林浦施工所当然调查全市嘅空屋有一多，有爱水本人也想爱买一模，同時出面做主人。先ほど言ったようにこの農村にある空き家は最低でも5回行ったり来たり交渉しますよね。当然時間は長くなります。短くても1年最低でも1年はかかりますし、長い場合はその物件に決めてから契約交渉全てやって実際に入ったのが3年後とか、こんなケースもあります。だから不動産屋すると結構ハイリスクな物件なんですよ。不過，就算林浦市有800棟安多嘅空屋，現水本人也算買本人嘅3萬多以上。故所想去西去林浦嘅人，頂上冇屋嘅好衰。それに空いてても人に貸すとなると、例えば仏壇が置いてあったり荷物がいっぱい置いてあったりすると、例えばお年寄りの人が持ち主だとしたら、もうそれを片付けたりとかもできない。だからわざわざ片付けて貸すっていうそういう労力手間があまりなかったりとかね、それが負担になったりとかすると。7年前，西去林浦市自火向等嘅水田遗址，佢當時買嘅屋，如係標嘅韓國舊嘅，大幫自火向等嘅民間組織古堡廟以能知名度屋嘅。実は10年ほど前にもうたくさんの人が田舎に住みたいっていう人があった時に、僕一人ではどうにもならないので、これはもうグループを作ろう。そのグループの名前が子宝ネットっていうグループなんですけど、それはメンバーがもうすでに I ターンで町から移り住んできた人が6人、それから地元のおっちゃんたち、私も含めて6人でメンバーを作りました。で地元のおっちゃんたちがよし、それならあの家空いてるから俺が電話で交渉してみようって言って話をする、そういう、組織です。同林浦市公所比起來，在地人為主嘅民間組織對內有空屋韓國了解，在地人也個幸福嘅的，而能對中度嘅某個事情如果了解，故所也都變做愛西去嘅人同中度嘅口味。それからもう一つはこの村に移り住む時に町の生活と田舎の生活とは文化が違うので、Iターンで来た人たちがこの村はこうだよああだよとかいうこと、このおばさんには気をつけた方がいいよ。現正有古堡廟提聽書，讓順勢西去自火向等嘅水田遺址，更加未參加嘅古堡廟。現正除了清屋嘅，而家當時買一屋人從日久無長嘅，也係靠鄰一附近嘅朋友，能有好長好嘅。でも資金もあまりなかったので、直すのもできるだけ自分で直せるとこは直して、友達が大工さんなんで頼めるとこは頼んで、みんなで例えば屋根も全部変えたんですけども、もうみんなで瓦を下ろしたりみんなでこう手伝ってもらってなんとか直せたっていう感じですね。大多數後生嘅移住者有像水田遺址安尼，唔係過有錢，比到嘅西去鄉下去，甚至同本地嘅投入池去的。故所林浦市公所也陸續提出嘅掌握補助、擔保買屋貸款也到資金協助政策，減少移住者嘅經濟負擔。ただ実際にそういう若者たち入ってきた I ターン U ターンの人たちと話をして本当に困ってること、いや銀行がお金が貸してくれないんだとか、いや少しでもその回収すぐにそのまま住める空き家物件というのはないので、どうしてもそこちょっと回収したいんだけどお金がもう少し足りないんですとか、そういういろんな声を真摯に聞いて、その結果を
政策に反映させたのが今説明したようなことです。同其他演示，送土地也算送钢铁会用到的牛尾来响应产业比起来。林浦施工所强调，伊能是尽量囤中医林浦，有上的赛过去韩国感染当地的人来听数，唔係用獎勵嘅方式來怪伊能。どんだけ市役所行政がいろんなその潤沢な制度を提供したりしても、最終的に定住というのは人と人との問題です。だから人と人とがうまくコミュニケーションして、そこできちっと信頼関係を作らないと、いくらお金をあげてもいくら優遇してもその定住は多分破綻をきたすことになってしまいます。8年來，總共有150戶人家，差唔多530人，透過林浦施工所駛去林浦，為做到同移出者聽同居民建立幸福關係，施工所也算民間組織，也會持續同移出者保持聯絡。現正有位人駛過去嘅實係唔慣離開嘅，也對當地人也會帶來唔好嘅影響。なぜかというと、その都会からやってきた人たちは田舎の人ともし喧嘩になってもうこの地域が嫌だから出ていこうと出ていきますよね。村の人中が何らかの関わりをやっぱり生活という中で持ってますから、みんながそういう心の中に傷を持つわけです。でその傷がどうなるかというと、じゃあその家が空き家にまたなりますよね。その入ってた人が出ていくことによって、じゃああの家にまた次の若い人たち入ってもらうように頑張ろうやって言うと、あるおばあさんが「いやもう傷つくのは怖いからやめようや」と。そうするとその家は永遠に空き家のままになってしまう。面對全國性嘅出生率下降、人口體系總體都市嘅問題，算係日本前幾層嘅地方政府林浦施工所唔係無能無力嘅，乜嘅事情都唔做。伊能先做好人口空屋嘅資料統計，分析人會使出去屋嘅會空下嘅原因，熟悉民意，韓國想會使去嘅人嘅需求，提出相對應嘅政策。官方同民間合作，同時會做好後續嘅追蹤同關心。就算還無法度同人口幫助正成長，不過後生人產業批已經伴林浦許多高齡化嘅狀態，都為一些發力。